あの人が死んでもう10年になるね。弥生姉さん、ご無沙汰しています。私はね、あんたがいずれは堂島組を背負ってくれるもんだと信じてたんだよ。この落とし前つけさせてもらうよ。キル、ぶち殺したるわ。しばき倒したれや。たまとったるわ。堂島をやったのはお前なのかい？あんた誰かをかばってるね。誰なんだい？一体誰がやったんだい？その答え、俺に少しの間預からせてもらえないでしょうか。俺が必ずけじめをつけてお答えに上がります。
さっさと来い。また来るぜ。おもろいな。いらっしゃいませ。ありがとう。もう準備は整いましたか？ええ、わかりました。月並みな。ええ、なんだか。あそこにお母さんが。そうだ、やっと会えるな。おじさん、私なんて呼べばいいんだろう。ユミお姉ちゃんって呼ぶのか。お母さんでいいんだ、ハルカ。うん。ケリュー、あんたやら東条会の4代目から直々の褒美が出る。4代目？金持ちいいも女もな、何年ぶち込まれても釣りが来るぜ。今夜は暑いぜ。なんせ殺しのお墨付きだ、次期会長錦山さんのな。ハルカ、心配するな。何があってもお前を守る。必ずユミに会わせてやる。信じてくれるな？うん、やっつけて、おじさん。手加減はしねえ。死にてえやつだけかかってこい。Ha!
と。こっちにいるぞ。おとなしい旋回。こいつは神宮。誰だ。須藤。隠れてろ、ハルカ。こそこそしねえで出てきやがれ。
む。急ぎましょう、伊達さん。須藤、お前。時間がないです、早く。須藤、お前、こんなことして大丈夫なのか。横浜で伊達さんに言われて気になったんです。それで、自分で神宮を内定してみたら、神宮が世良と繋がっていることが分かりました。あの100億は、神宮の金だったんです。そりゃ分かってる。ですが、私にはもっと別の裏があるように思えるんです。神宮はあの金を取り返して、何に使うのか。神宮の本当の目的か。はい、別の組織とつながっているのかもしれない。東城会と MIA、 それ以外の組織の影を感じるんです。刑事の勘ってやつか。ええ、まあ私も伊達さんの弟子ですから。私たちも自分の目で確かめに行きましょう。ユミ、カズマ、ハルカ、ハルカ。うん、わかってる。ハルカ、お母さんなんだよね。はるか、ごめんね。辛い思いさせてごめんね。お母さん、私ね、お母さんね、本当はあなたと一緒にいたかった。でもね、自分がお母さんだっていうことができなかったの。いいよお母さん、わかってるから。私嬉しいよ。おじさん、よかったな、はるか。お帰りなさい、カズマ。ああ、遅くなって悪かったな、ユミ。なんだ。きっと彼が来たのよ、奪われたものを取り返しに。
久しぶりじゃないか、ユミ。それにハルカ。お前が、神宮。こうして会うのは初めてだね、桐生一馬君。はじめましてと言うべきか、さようならと言うべきか。君には苦労させられたよ。100億を取り返しに来たのね。ああ、そうだ。当然の話さ。それはもともと私の金だからね。それに他にもいろいろ処分しに来たのさ。何？はるか！カズマ！おじさん！ジング、お前。バカな男だ。まあヤクザなど皆こんなものか。お前、どうして自分の娘を撃てるんだ。仕方ないことさ。その子供は私にとって邪魔者でしかない。私の今後、いや、この国の今後のためには必要のないものなのだよ。自分が愛した女とできた子、どうしてそんな簡単に。カズマ、この人にはそんなこと言っても無駄よ。この人の頭の中にはそんな感情はないの。自分が出世することしか考えてない。何を分かったようなことを言ってるんだ。私に捨てられた女に何が分かると言うんだ。知ったような口を叩くんじゃない。私には分かるわ。どうして世良さんがあなたを裏切ったか。あなたは国のため、政治のためといって全てを切り捨てて生きている。でもね、それは全部言い訳。結局は自分がのし上がるための理由でしかない。そんな信念はすぐに嘘と分かってしまう。ふざけるな。お前や世良ごときに私の何が分かるというのだ。ユミ、あなたには何を言っても無駄ね。自分が恥ずかしくないの。ずいぶんな言いようじゃないか。でももうそんなことはどうでもいい。ここでお前らは終わりなんだからな。そうかな。まだ終わってへんのちゃうか。寺田、これで力は五分五分や。風間さんの意志はまだ生きとるんやで。なんやねん。これだから頭のない極道は困る。やる。どういうことや。お前ら、あなたまさか。そうだよ。私は東上界から近江連合に鞍替えしたんだ。バックの組織をな。なんだと。私は着々と進めていたんだ。東上界を捨てて近江連合と協力関係を築く計画をね。そんな話俺は知らんぞ。当たり前だ。お前は近江連合の五代目に踊らされていただけなんだからな。もう一年前から話は進んでいたんだよ。五代目と私の間でね。私は、セラが私を裏切ることは分かっていた。彼は融通の利かない男だったからね。理想を求め、ずっと私を支援してきてくれたが、結局は現実の前にくじけたんだ。現実だと。ああ、そうだ。君らに政治の話をしてもわからないだろうが、国を動かすには金と力が必要なのだよ。私にとって彼はその力だった。だが彼は変な信念のために私の理想から離れていったのだ。数年前、殺してくれたと思っていたユミが生きているということを知った私は、セラ、いや、東上界を捨てる腹積もりでいたんだよ。それでお前は近江連合にすり寄った。そうだ。私は近江連合に話を持ちかけた。近江連合としては私の政治力は魅力だ。政治と裏社会、この二つを牛耳ることができたら日本を操ることなど造作もないことだからな。もしかしてこの100億は。ああ、近江へと渡る。私としては東上界も潰れてくれて、まさに一石二鳥というわけだ。じゃあ錦も踊らされてたっていうのか。そうだよ。
彼に100億の話を吹き込んだのは私だ。出世欲に取り憑かれた若造に餌を見せて動かしただけだ。彼は見事にその役目を果たしてくれた。セラノー暗殺から内部抗争までね。そしてさらに嬉しい誤算があった。君だ。君が現れてくれたおかげで登場界は崩壊寸前だ。本当にお礼を言いたい気分だよ。シング、貴様。悔しいだろう。だがな、もう遅い。私は近江連合と手を組み、日本国のトップに立つ。近江連合は裏社会を統一し、その全ての力を私が得る。私の理想が叶うのだ。そんなことはさせないわ。何を言っている。動くな。何。指。もうこれであなたは私を撃てない。これが爆発すれば店の中にある100億も一緒に消えてなくなる。私は100億をあなたには渡さない。一緒に爆発してこの世から消すわ。何をバカなことを言ってるんだ。そんなことをして何のメリットがあると言うんだ。何にも分かってないのはあなたね。人間はそんな損得感情だけじゃ動かない。もっと熱い、もっと強い気持ちがあって初めて動くものなの。昔のあなたにはそんな気持ちがあった。だけど権力を持つことや出世することにあなたは溺れたの。何を今さら。何を言ってるんだ。カズマ、ハルカをこっちに。これで弓とハルカには手出しできねえな、神宮。なあ神宮、セラ会長はな、あんたが何を考えているかなんてお見通しだったんだよ。何。会長はあんたに気づいてほしかったんだ。昔の強い信念があった時のあんた自身だから、自分の命を危険にさらしてまで100億を盗んだ。あんたから取り上げようとしたんだ。バカな。何を根拠にそんなことを。風間さん、頼みます。セラ、お前これ名前が入ってねえじゃねえか。風間さん、俺は本来登場会仕切る器じゃありません。金儲けしかできねえヤクザです。後目は風間さんが決めてください。登場会を、極道の未来を託せる男。遺言状だと。ああ、あんたは遺言状の存在を錦にちらつかせ、内部分裂を画策したんだろうが、本当にあったんだよ。会長とおやっさんが命がけで残したんだ。うるさい。セラメ、この後に及んで私をなめるような真似をしよって。そんなもん今となってはただの紙切れだ。俺が死ねばなあ。だがそうはさせねえ。俺は風間のおやっさんや世良会長が残してくれたもんを守る。俺は登場会四代目桐生一馬だ。
すが一人でよくもそこまで頑張れるものだな。何人でも相手になるぜ。無理をするな。もう息も絶え絶えではないか。藤川喜友、伊達さん。神宮京平、今四課が逮捕状を請求した。贈収賄、銃刀法違反、殺人教唆、お前はもう終わりだ。証拠は何もない。当たりだ。やめろ。ダメだ伊達さん、ここじゃ町に墜落する。クソ伊達さん。こうなった以上全員死んでもらうほかない。覚悟はいいね。行くぜ。
せい。
錦山くん。終わったか。これでようやく落ち着けるな。錦。なんだそれ。爆弾か。ユミ、バカなことはやめろ。ダメよ。100億はあなたに渡さない。ユミ、お前そんなに俺のことが憎いのか。まあそうだろうな。当然の話か。錦、お前まだ諦めていないのか。当たり前だ。俺はどんな犠牲を払っても搭乗会の後目になる。なあ錦、それは無理だ。お前神宮に踊らされていたんだ。神宮の本当の目的はな。なことは分かってる。分かってたんだよ俺は。え、どういうこと。言ったろキリュウ、俺は10年前お前を裏切ったあの日から誰も信用しちゃいねえってな。神宮が俺に話を持ってきた時から信用しちゃいなかったんだ。じゃあお前は全てを知ってて。ああそうだ、俺は負けたくなかったんだよ。俺はお前に負けたくなかったんだよ桐生。俺は弓を愛してる。だが弓は一度も俺を振り向いてはくれなかった。弓の中にはお前しかいなかった。10年前の事件の後、俺の目の前からお前という存在が消えた。その時俺は決意したんだ。運命を変えるためにどんな犠牲も払うってな。その犠牲が親さんやレイナだったっていうのか。そうだ、俺は100億を手に入れ搭乗会を継ぐ。そしてお前から弓を奪い返す。それで初めて俺の運命が変えられるんだ。錦山君、やっぱり分かってない。何？そんなことして何になるの。そうやって変えた運命じゃ幸せになんてなれない。あなたは自分に都合の悪いことから逃げてるだけ。本当に運命を変えたいなら辛いことも全て受け止めて、それでも逃げないで立ち向かうことなんじゃないの。カズマやハルカのように。うるさい。どうしてお前は俺を認めてくれないんだ。ニシキ。なんだ。俺にはお前の苦しさがわかる。俺は一番大切にしていたお前たちを失った。もう戻ろうと思っても10年前に戻ることはできねえ。もうその運命から逃げることはできねえ。だから決着をつけよう。なあ、決着をつけよう。俺たちの戦いに。Like this because God damn.
Oh, no, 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 no. I don't think so, buddy. That helps down, bro. That's not happening. サラダがお前とはもう一度一緒にやりたかった。Over Nishiki. Over. あなたのことずっと忘れられなかったの。記憶を取り戻した後もこうしてあなたのことを。私弱い女だった。記憶を失ってからも本当はあなたのことだけはうっすらと覚えていたの。名前は思い出せない。でもあなたの笑顔や仕草が浮かんでいた。でも誰だかわからない。
すべてを思い出せない。そんなあなたのことを待ち続けることができなかった。だから神宮のことを。でもね、遥は何もかも失った私にとってたった一つの宝物だった。だから遥とお別れに行った時、思わずこのペンダントをあげてしまったの。私の一番大切なものを持っていてほしかったから。遥、私のせいで怖い思いさせてごめんね。カズマ、私まだやらなきゃいけないことがあるの。金はあってはならない。だからもう消そうと思うの。ユミ、最後のけじめくらい俺につけさせろ。やめろ、やめるんだ、錦。Let's be honest. Kiryu should be dead right there. The fact that he ain't died from that explosion. God knows so. Again, they were so damn close to that explosion. How the hell they survived that? しっかりしろ。お母さん。ごめんね、はるか。やっとお母さんって言ってもらえたのに。ユミ、10年前。いや、それよりずっと前から言えなくてすまなかった。
お前のことか。Shit. カズマ、これあなたが持っていてくれたの。シンジのやつが死ぬ前に錦から奪い返したんだ。よかった、また帰ってきた。あなたが私にくれたたった一つのプレゼントだもんね。 ありがとうね。私結局全てから逃げてたのかもしれない。あなたからも錦山くんからも。でもね、私後悔はないの。あなたを忘れないためにまた記憶がなくなってしまっても思い出せるようにって、この入れ墨を入れたの。月下美人、一夜でもいい、一目でもいいから、もう一回カズマに会いたかった。その夢が叶ったの。お母さん、はるか、いい、はるかはどんなことがあっても逃げちゃダメ。逃げたら私みたいに幸せ逃がしちゃうから、いい、逃げちゃダメ。Fuck me. This game's so fucking emotional.Say what you want about the Yakuza series, the, you know, sometimes missions, the chapters can be outlandish and ridiculous, but the emotion pays everything. しかし、事情は後で話す。お前ら銃を下げろ。キリュウ、お前は悪くねえ。だが、この山で逮捕されたら、もうシャバに出れん。俺についてこい。もういいんだ、伊達さん。ユミも錦も、風間のおやっさんも、もうみんないない。だから、人思いに逮捕してくれ。ふざけるな!お前の戦いは、まだ終わってねえはずだ。かけがえのねえものを守り続けろ。逃げるんじゃねえ。かけがえのない。You have Hanako. お前が無所に行けば、この子はまた一人だ。お前、それでもいいのか。伊達さん。来やがったな。おい、キリュウ、こっちだ。じゃあ、お前らしっかりやれよ。行くぜ。頼む。ちゃんと終わったのかよ、襲名式と引退式は。ああ。義理は果たしたつもりだ。しかし聞いたことねえよな、組長の襲名披露と引退式が同時なんてよ。で、五代目は誰にしたんだ。
まあ、世良会長やおやっさんに恥ずかしくねえやつにしたよ。ん？誰なんだ？まあ、意外なやつだよ。おい、元会長。つけられてるぞ。え？おい、もしかしてあいつが5代目なのか。ああ、奴ならきっちり登場会を立て直すさ。 Yeah, about that. Come on, too. That isThis is how the Yakuza Kawari ends. And how Yakuza Kawari 2 begins. もう戻ってこないのか。さあな。また伊達さんから呼ばれることがあれば来るかもしれないぜ。そうか。だが残念ながらそれはないと思うぜ。俺はしばらくサヤと暮らしてみるよ。今までになかった家庭ってのを楽しんでみるさ。おう。じゃあなおさら俺がいない方がいいな。ああ、もう胃が痛い毎日とはおさらばだよ。じゃあな、もう警察の世話になんじゃねえぞ。大丈夫だ。あいつと一緒なんだからな。そうだな。ああ。Yakuza Kawari. I don't think I could skip this. No, I can't. So the music is gonna give me copyright like a motherfucker. But I'm trying to turn the damn radio on my damn headset. Okay, allow me to say this. This game is fucking awesome. Because I enjoyed the hell out of this, because this was a great continuation after Yakuza Zero, because after Yakuza Zero, it showed us about Shimano, Sarah, Dojima, you know, about what is gonna happen, Kazuma, and can you get thrown into jail like for 10 years, and you'd be like, what the fuck? What happened? What did he do? And we see what happens in Yakuza Kawari. We see why Yukiri was locked up. He took the heat for something that he did not do. It's because he was trying to protect someone. Hell, it was literally foreshadowed, because in Yakuza Zero, if you do these sub-stories,You meet this woman who predict Kiryu's future. His future was gonna happen in the recurring, you know, in the future games. Kiryu's gonna encounter another antagonist 1 year from, like 20 years from now, and he's gonna cause one hell of a tremendous shit in Kawari 2, and that is Goro Ryuji, which he is so fucking awesome. Nishiki fucking did something, and he's gonna forever change him, Kawari. Kiryu is gonna meet a little girl who he's gonna be taking care of, and hence,He's gonna have like 8 or 9 kids he's gonna be raising Yakuza 3. And then the job he's gonna have is he's gonna be a taxi driver. And again,
Yakuza 5. The game, the sub story is so damn good. It's like they are literally foreshadowing what is going to happen. But I think Yakuza 0 gets a pass because, if I recall, I think Yakuza 2, 3, 4, and 5 came out first before Yakuza 0 because Yakuza 0 is a prequel. If anyone played on the PlayStation 2 version, the first Yakuza game is Kawabata. But Kawabata and Kawabata 2 and Yakuza 0 came out in the 2015, 16, and 17, I think. I don't know, but that's my guess. But the point is, what I'm gonna say, the story is good. It's a continual up from Yakuza 0. He's been locked up for 10 years. Nishiki changed a dark path, and we see why he is slowly becoming a different person. All the people in the Dojima family, Shimano, he breaking him down. Kazumaki was bringing his spirit down and keep comparing him to Kiryu because Kiryu will not let this shit happen, and Nishiki is keep taking the beating from left to right, and it's just changing him, and he is about to snap, and he did snap after his sister died. That shit was gone. His transformation was fully complete. It's so damn well, but it's in the very, but if you play the PlayStation 2 version, you don't get to see why he snapped like that. But so in this one, you actually get to see why he snapped in the PlayStation 2, and they did a good job. The game is, if anyone has ever played this game, I recommend that this is a very good, really good game. Karaoke, the mini game, so fun as hell. I recommend playing this. I recommend for people who never play a Yakuza game. Yakuza 0 and Yakuza Kawabata. Like I said, if I'm ranking these games, Yakuza 0 is the S rank. And Kawabata is the S rank too, because this continue off from the previous game. And this is a great thumbs up for me. But I will get to other Yakuza. Well, technically, I already played Yakuza 3, 4, and 5, and y'all already see my. You can see the ending in those games.